深夜の夜と恐怖の正体は、一人暮らしの夜、静まり返った部屋に妙な音が響く。コツンコツン。なんだこの音。まさか幽霊か。心臓の音がうるさい。恐る恐る音のする方へ近づいていく。すると音は冷蔵庫から聞こえてくるじゃないか。まさか冷蔵庫の中に。ぎゅっと目を閉じ、一気にドアを開けると、空っぽの冷凍庫に氷が数個落ちてた。冷蔵庫かい。いいね。チャンネル登録、コメントよろしくね。